どうもメインの、キムチョリです、そして今度主演の浦畑和之です。はい今度ですね、オーデン、スペースドラマさん、スペースドラマワーに参加作品で、この半アリという作品メインとしましては本公演37回目の公演でございます。この作品はですね、京都の高麗美術館を建てられた鄭昌文さん、チョン・ジョムンさんという方の人生を描いた作品でして、この方もすごく数奇な運命を生きられたので、この人 の6歳から亡くなられるまでを描きました。時代が目まぐるしく動く様は、また僕らから見た日本の古き良き時代、また元気ある時代もまた見れると思いますので、全然朝鮮人の話とかなんかちょっと硬いんちゃうのとか歴史の話とか思わずに、僕は朝鮮人かわいそうって言ってボロボロ濡れた雑巾出すの嫌なので、ちゃんとみっちり絞ってカラカラにして出しますんで、どうか気軽に笑うつもりで来てください。こういうこと言ったらちょっといろんな方面で怒られそうやけどね。はいよろしくお願いします。お願いします。